もパルゴです。今回紹介していきますのはこちら。ソードバイセブンより仮面ライダーリバイス、ジャックリバイス、そしてホーリーライブですね。こいつらをね、買ってきたんで、レビューしていきます。ではね、1体ずつ見ていきます。はい、というわけで仮面ライダーリバイスから見ていきます。箱こんな感じですね。はい。悪魔バイスが当たるキャンペーンもありますので、これはね、応募していきます。で、ラインナップはね、ネオバッタのリバイバイス、そしてセンチュリーとね、ビヨンドジェネレーションズから参戦してるやつらが結構いますね。で、いつもの私の動画スタイルと同じように、一回シールをね、貼らずに組み立てて、その後にね、シールを貼った状態で見たいと思います。では、やっていきます。はい、シールを貼らない状態で組み立ててみました。こんな感じです。こんな感じでね、目の部分や口の部分、そして頭の部分とかはね、シールになってますね。なので、複眼とかは塗られてないですが、頭のここら辺とかはね、こんな感じでね、メタリックに塗られてるので、かっこいいですね。で、もう片方のシール、ちょっと結構シール多いですね。リバイス自体が元々のこの黄色にプラスして、こういったなんかピンクだったりとか、こういったメタリックグリーンなのかなだったりと、そういった色が多いんでね、シールになっちゃうのもしょうがないかなと思います。では、シールを貼っていきたいと思います。シールを貼ったやつはね、後ほどね、まとめて紹介しようと思うので、次はね、ジャックリバイスの方を見ていきます。では、また後ほど。はい。では続いてこちらのジャックリバイスの方ね、見ていきたいと思います。後ろもね、大体一緒ですね。では、開けていきます。はい。というわけで、ジャックリバイスの方もね、シールを貼らずに組み立ててみました。こんな感じです。ガンメタっぽい色、に、黒色の塗装がブワーっとされて、さらにその上からね、こういったバイスカラーのね、青色が入ってる感じですね。で、なんか、顔がすげえ塗装、なんかすごいことになってるんですよね。おそらくシールを貼るんで、大丈夫だとは思うんですけど、大丈夫なことを信じたいですね。はい。で、裏面こんな感じ。裏面はもうほんと、成型色一色ですね。で、ベルトの方はね、ここが別色になってるんですが、ここを避けてね、こんな感じで塗装されてるみたいです。で、こちらもね、シールはこれぐらいですね。さっきのリバイスに比べるとね、だいぶ少ないですね。ではね、こちらも、先ほど同様、次はホーリーライブですね。シールを貼らずに見た後に、まとめてね、紹介していきます。次はホーリーライブになります。はい、続いてこちらは5、6でホーリーライブになりますね。裏面はもう見なくていいかな。はい、じゃあ開けます。はい、というわけでこちらもシールを貼らない状態で組み立ててみました。はい。シールがこっちが多くてこっちが少ないってなってますね。この少ないのを見てると楽だなって感じるんですが、これを見るとね、一気になんかちょっと、シール貼りがやる気がね、出なくなっちゃうんで、この入り方がなんかちょっとね、偏りすぎてんですよね。なので、正直、もうちょっとね、もうちょっと、こっちに量を増やして、これのシールを増やしつつ、こっちを減らしてくれるとね、貼る量は一緒だとしても、見た感じね、だいぶ楽っていうか楽な気分になるんで、ちょっと次回からね、そうしていただきたいですね。で、はい、こんな感じです。これなんかカメラで見るとね、結構いい感じに見えるんですけど、本来はね、もっとなんか緑っぽい色になってますね。でも、この顔がね、塗装がね、されてるんで、前のね、ライブ、あの時のシール地獄は見なくていいかなと思います。で、後ろ、黒ですね。黒の成型色です。じゃあ、こちらもね、シールを貼ってね、見ていきたいと思います。はい、というわけで、仮面ライダーリバイス、ジャックリバイスホーリーライブの方が完成いたしました。やっぱどれもかっこいいですね。はい。というわけでね、じゃあ、リバイスの方から見ていきたいと思います。じゃあ、やっていきます。はい、というわけで、リバイス見ていきます。ちょっと今、ポーズつけるために挨拶つけてましたが、撮ります。というわ
というわけでこんな感じです。前、横、そして後ろですね。後ろまでね、一応このベルトのところはね、シールが回っています。一番このベルトがすごい難しかったですね、シール貼るの。超難かった。なんていうかね、造形がデコボコしすぎてるんで、全然シールが乗らないんですよね。なので、こういった綿棒とか使ってね、こうガーってやりましたね。で、顔から胸に来て、足ですね。で、武器とかは一切付属しないんで、ジャックリバイスの方からね、このローリングバイスタンプ、これを使って、はい、こんな感じでね、持たせてあげるといいと思います。かっこいい。やっぱリバイスいいね。中間パワーアップフォームだけあって。すごいかっこいい。というわけでね、仮面ライダーリバイスの方見ていきました。次はね、ジャックリバイス見ていきます。はい、というわけでジャックリバイスの方を見ていきます。これね、ジャックリバイス用の平手が、専用のものがついてるんでね、これはね、一つ余ります。はい、見ていきます。先ほどのね、リバイスに持たせたローリングバイスタンプは、こちらのね、ジャックリバイスの方に付属するんで、これもね、ぜひ買っておいた方がいいかもしれないです。はい。前、横、後ろですね。後ろはね、ここの腕の部分が、シールが回ってきてて、あとはベルトがね、回ってきてる感じですね。で、こんな感じでね、ベルトと今、ローリングバイスタンプがこれなんか2個ある状態になっちゃってるんですけど、こっちのね、オプションパーツセット、これを買うとね、このベルトがついてない状態、ローリングバイスタンプがね、ついてない状態のものが付属します。なのでね、これを使ってくださいとね、騒動ブログの方にも書いてありましたね。で、さっきちょっと見た顔の、塗装がずれてる問題は上からシールを貼るんでね、何ら問題はなかったです。でね、ここのちょっとした違う衣をね、しっかりこうやってシールで再現してるんでね、やっぱソードさんすごいっすね。というわけでね、ジャックリバイスでした。続いてね、ホーリーホーレーホーレーライブの方見ていきます。では、こちらもやっていきます。はい、というわけでホーリーライブ見ていきます。はい、前。よいしょ。前、横。後ろになります。はい。翼をね、広げたこの状態にするためには、これはね、ネオバッタのリヴァイの方がね、必要になるんで、それはご注意くださいませ。でね、やっぱりパッケージとちょっと色合いが違うんですよね、こう見ると、ほら。でね、騒動ブログの方でもなんか多少色が違かったと思うんで、やっぱり、カメラ写りもよってね、色が違うんで、実際にね、本当の色は、実際に買ってみないとわからないかもしれないですね。で、後ろはここの羽の部分がね、黒の成型色になってるんで、後ろにするとね、結構黒い羽が目立ちますね。何がホーリーなんじゃって思いますけど。後ろのが結構ね、後ろまでね、こうやって腕とか、ベルト、肩、そして足のつま先とかもね、足とかもね、シールが回ってきてるんで、これは結構多いですね。で、顔。白の塗装の上に、黄色の、この複眼のね、シールを貼ってます。かっこいいね。で、ホーリーライブね、やっぱりね、普通にかっこいいですね。この、足の、なんていうの、スーツのブカブカ感。あれもしっかり足が太くなって再現されてるんで、あと腕とかもね、こんな感じで、ここまで伸びててね。すごいかっこいいです、ホーリーライブ。で、はい。ライブガンの方もね、こちらのね、展開された羽の方がね、しっかりこう、伸びてるんで、これでね、こう切って、打って切ってをね、できるんで、それもね、しっかり、分度とかでね、再現できると思います。やっぱかっこいいね。かっこいいよ。そう、これかっこいいと思うね、これね。というわけでね、仮面ライダーライブ、ホーリーライブの方を紹介しました。はい、というわけで今回は騒動仮面ライダーリバイスバイセブンより仮面ライダーリバイス、ジャックリバイス、ホーリーライブの方を紹介しました。やっぱどれもね、すごいみんなかっこいいんで、やっぱりね、今ね、物語にね、
このやっぱりリバイスとホーリーレブとかね、もうガンガン戦ってくれてるんで、やっぱりね、今現在このフォームが活躍してるのを見ると、やっぱりどうしても立体物が欲しくなったり、分度とかしてね、遊びたくなると思うんで、ぜひね、こちら買ってみてください。はい。とてもおすすめです。ではね、今回はここら辺で終了したいと思います。では、ご視聴ありがとうございました。